はい。ということで、リンクのバイクワールドでプラグ交換に持ってきました。途中でガス欠になって、リザーブに切り替えたりとかはあったんですけど、無事、たどり着きました。で、2600円かなが、払いまして、今作業待ってます。待合室です。バイクがいっぱい置いてます。